はい、今日は前回の数学の授業の続きをやりたいと思います。はい、前回は式の展開というものを、学習しました。で、その中で式の展開っていうのは分配法則や乗法公式を使って、単項式や多項式の掛け算を計算するっていうのが式の展開でした。はい、で前回は分配法則というものをやります。例えば a かっこ x プラス y、はい、こちらは単項式×多項式ね。そしたらこれはどうやって展開していくかというと、1個ずつ掛け算掛け算、ね、a×x で ax、a×y で ay、それから多項式×多項式の場合はこうやって1個ずつこれかけこれ、これかけこれで a×c、a×d で ac プラスここ AD だね。AD だね。はい、それから次は、今度はここね、B×C、B×D で、ここ BC プラス BD っていう風にして展開する。はい、そしてこの後、乗法公式っていうのをやりました。宿題はちゃんとできた？例えばこちらね、まずここが全く数字文字が一緒で、ここの部分が違うときにはどうやって展開するかっていうと、まずこことここを掛け算して x2 乗。次にこことここを足し算引き算した後、これ全体とかけて b かっこ a プラス b かっこ x。そして次に最後にこれとこれを掛け算して ab。それからこの括弧の2乗はどうやって展開するかっていうと、まず a×a で a2 乗。次に 2×a×b で 2ab。最後に b の2乗で、ここは b2 乗。下も一緒ね。a×a で a2 乗。2×a× マイナス b やけん、ここはマイナスになるけど。そして最後にマイナス b× マイナス b でプラス b2 乗。はい、そして今度は最後。ね、ここは全く同じ数字文字。ここも全く同じ。ここの符号が違うときっていうのは、これかけこれで a2 乗、これかけこれでマイナス b2 乗っていうふうにして、展開するのを、前回学習しました。はい、じゃあ今日は何を学習するかっていうと、こちらの分配法則や乗法公式、これを利用して、これらが合体したような問題っていうのを今日はやっていきます。はい、じゃあまず例題こちらを見てください。はい、こちらに式が書いてますね。はい、まず、ここを2つの部分に分けて、それぞれ括弧を展開していきます。はい、こちらは、乗法公式よ。これとこれが同じやけどね。だけどまず最初に x×x で x2 乗。次に2と3を足し算して x とかけるからプラス 5x。最後にこれとこれをかけてプラス6。で、今度こちらは分配法則だから1個ずつ掛け算掛け算。マイナス 4×x でマイナス 4x。マイナス 4× プラス1でマイナス4。で、最後に、ここの中に同類項、同じ文字ね、があったらそこは計算する。はい、これはそのまんま x2 乗。次にここプラス 5x とマイナス 4x 計算したらプラス x。プラス6とマイナス4計算してプラス2。これでおしまい。いい？はい、それから次、こちらも一緒。まず最初、ここの部分は、乗法公式ね。こちらはさっきと同じく分配法則。はい、よってまずこれかけこれで x2 乗。次にこれとこれを計算したらマイナス3。マイナス 3×x でマイナス 3x。最後にマイナス 4× プラス1でマイナス4。はい、こっちは分配法則で掛け算ね。2x×x でプラス 2x2 乗。2x× マイナス1でマイナス 2x。はい、そして最後に同類項をまとめる。x2 乗とプラス 2x2 乗。計算したら 3x2 乗。マイナス 3x とマイナス 2x でマイナス 5x。最後にマイナス4。数字だけ残ってるからマイナス4。これでおしまい。はい。それから、こちら。今度ここ、括弧の2乗ね。
括弧の2乗はまず x かけ x で x2 乗。次に 2×x かけ1でプラス 2x。最後に 1×1 でプラス1。はい、そして今度はまたこちらの後半部分ね。はい、これも乗法公式。x かけ x で x2 乗。次に2と3を足して x とかけるからプラス 5x。2×3 でプラス6。はい、でこの後同類項をまとめます。x2 乗と x2 乗で 2x2 乗。2x とプラス 5x で足す 7x。最後にプラス1とプラス6でプラス7。これでおしまい。はい、じゃあどんどんいくよ。はい、今度こちらね。はい、今度はまず最初、ここの部分とここの部分ね。はい、ここの部分はさっきのこれ一番最後の部分ですね。符号が違うパターンの展開です。よって x×x で x2 乗。次にマイナス5とプラス5を掛け算してマイナス25。これで展開は終わるよ、こっちね。じゃあこっちはどうするか。これ気をつけておいてください。はい、ここに今度マイナスがある。マイナスがあるときはマイナスをまず書いてカッコしてここの部分を展開する。こういうふうにしとかんと必ず符号間違いが出てくるけどね。だからまず x×x で x2 乗。これとこれを計算したらマイナス 2×x でマイナス 2x。最後にこれとこれ掛け算したらマイナス63。で、この後 x2 乗マイナス25。で、この後はこのマイナスを1個ずつ掛け算で括弧を外していってください。だからここがマイナス x2 乗。マイナスとマイナスでプラス 2x。マイナスとマイナスでプラス63。こういうふうに展開していきます。はい。そしたら、あとは最後、この中で同類項を計算するね。これとこれ計算したら消滅して消えます。で、あとはここが 2x。いい？はい。そして、最後に、こちらね、25とプラス63。はい。これを計算すると、38っていうふうにして出てきます。これでおしまい。いい？ここ必ずマイナスを置いといてカッコでくくるとよ。はい。これも一緒。まず最初にこの2を置いときます。で、このカッコの部分から計算。x×x で x2 乗。足す、これかけこれかけこれでプラス 6x。最後にこれの2乗でプラス9。足す、はい、このこっちね。これも符号が違うパターンのやつだから、x2 乗、これとこれかけてマイナス49っていうふうになる。はい。で、この後はさっきと同じね、こっちのマイナスと同じように1個ずつ掛け算、掛け算、掛け算でカッコ外していくと、2x2 乗プラス 12x プラス2区18プラス x2 乗マイナス49。いい？はい。で、あとはここ同類項をまとめると、これとこれで 3x2 乗。それから、12x ね。はい。それから、プラス18とマイナス49でマイナス31。どう？分かってきた？だからこっちのね、展開の仕方、公式は覚えない感じやけどね。はい。そして最後、こちら。はい。これも一緒。3置いといて、カッコして展開。x2 乗マイナス9。そしてこれも一緒。マイナス2置いといて展開 x2 乗プラス 5x マイナス14で、この後、はい、分配で外していくぞ。こうやってね 3×x2 乗で 3x2 乗マイナス、27。はい、それからこっちも一緒ね。1個ずつ掛け算掛け算掛け算でマイナス 2x2 乗マイナス 10xそれからプラス28。最後に、同類項をまとめておしまい。これとこれ計算したら x2 乗。それからマイナス 10x。最後にマイナス27と、プラス28
を計算したら、なんかこれおかしいぞ。おかしくないか。はい、これで計算したらプラス1やね。はい、問題ないね。はい、というふうにして、こちら、大丈夫かな？こちら乗法公式と分配法則をしっかり使って計算ミスがないようにして、計算してみてください。はい、じゃあまた、13ページいい、はいの確認問題7番。はい、こちらの問題を、まずやってみてください。で、停止ボタンまた押すとよ。で、答え合わせするときにはまた停止ボタンを、押したらまた解説始まるでね。はい、じゃあ押してください。はい、ではできました？では答え合わせいきます。1番 x2 乗プラス x プラス2、2番 x2 乗マイナス 2x マイナス1、3番 3x2 乗マイナス 5x マイナス4、4番 4x2 乗プラス 2x プラス4、5番 2x2 乗プラス 7x プラス7、それから6番 2x2 乗マイナス 6x プラス5、7番 2x2 乗プラス 6x、8番マイナス3、9番 2x プラス38、10番 2a2 乗マイナス 2a プラス13、11番 3x2 乗プラス 12x マイナス31、12番 3x2 乗マイナス 2x マイナス35、13番 2x2 乗プラス 16x プラス44、14番 3x2 乗マイナス 4x マイナス7、15番 x2 乗マイナス 10x プラス1、16番 x2 乗プラス 2x マイナス19。はい、どうやった？もしちょっと答え聞き取れんかったら、答えの部分を出して、丸付けをしてみてください。はい、ではテキストをめくってください。18ページ。はい、今日はまだもう少し進みます。ちゃんと見とるか？やっとるか？やっとるか？はい。では、18ページ開いとる？はい、では今度は因数分解というものをやっていきます。はい、まずそもそも因数って何のことか。はい、因数。例えば、そうだね、18があったとするね、数字ね。じゃあ、掛け算を使って18になる掛け算、どんなのがあるかっていうと、例えば 1×18、それから 2×9、それから 3×6、はい、18になる掛け算。あとはそれね、もうちょっとバラバラにすると、例えば 2×3×3、これも18になる掛け算ね。あとはもう組み替えるしか18になる掛け算っていうのは存在しません。はい、じゃあこの中でどんな数字が出てきたかというと、1、それから2、それから3、それから6、それから9、それから18、こういった数が出てきました。いい？はい、こちら書いていくと、1、2、3、それから6、9、18。はい、こういった、数のことを18の、因数と言います。18の因数。はい。じゃあ、
今度は、こちら素数。ちょっと言葉を覚えてね。素数はね、小学校の時にも出てきたので、あと中学校でも出てきたよね、中1ぐらいでね。素数っていうのは何のことかっていうと、1とその数でしか割れない数。例えば、そうやね、例えば3という数っていうのは、3を割り切れる数っていうのは1と3でしか割り切れんやろ。だからこれは素数。だけど4は1と4以外でも2で割り切ることができる。だからこれは素数じゃない。それから5は1と5でしか割ることができないからこれも素数。だけど6になると、1と6以外で2とか3で割り切ることができる。こういうのは素数じゃない。だから、こういった1とその数でしか割り切れないものを素数って言ってね。ちなみに1も、素数じゃないけどね。これは要するに約数が2個っていうのが素数と思ってください。じゃあさっきの18の因数1236918の中で、この中で素数は、どれが素数かっていうと2、それから3、他は16918は素数じゃないよね。はい、この2と3、この数のことを18の素数であり因数なので、18の素因数と言います。はい。で、今からじゃあこの後ね、今大体もう分かったね。因数が何なのか、素因数が何なのか、素数が何なのか。じゃあこの18という数を素因数だけの掛け算で表すとどれが該当するかっていうと、これね、2×3×3 でまとめると 2×3 の2乗っていうふうに表すことができる。はい、こういうふうにこの18を素因数のみの掛け算で表すことを素因数分解と言います。素因数分解ね。はい、じゃあ18をここで素因数分解するとき、勘のいい人はね、頭の中でね、計算して 2×3×3 っていうふうにしてね、思いつくかもしれんけど、なかなかね、暗算が苦手な人っていうのは、頭の中でこの素因数分解するのっていうのが難しい。そこで、どうすれば簡単に素因数分解ができるかっていうと、はい、例えばここに20という数がありました。はい、これ素因数分解しなさいって言われたらどうするかっていうと、まず割り算の筆算みたいな式をこうやって書くの。そしてこの20を素数で割っていくの。素数やね。でじゃあ20を割り切れる数はって言ったら2。4はダメよ。4は素数じゃないけどね。じゃあ2で割ったらこれ10。ただこの10もまだ素数で割り切ることができる。2で割ったら5。で、5はもうこれ素数や。だからここでストップ。で、最後にどうすればいいかというと、ここの、横と下の部分を掛け算したらこれ20になるわけね。よって20の素因数分解は2の2乗かける5っていうふうにして表す。はい、それから、例えばそうやね、81でしょうか。はい、じゃあ今度はこれ素因数分解したらどうなるかというと、まず、いくつで割り切れるかというと3で割ったら27。はい、27はまた3で割れるけん3で割ったら9。
はい、そして9もまた3で割れるから3で割ったら3。で、3はもう素数だからここでストップ。あとはここを全部掛け算したら3の4乗というふうにして素因数分解ができます。いいでしょうか。はい。あとは、じゃあもしね、例えばそれね、さっきのこの20ね、この20さっき先生2で割ったけども、最初から5で割ったらどうなるのか。これ5で割ったら4で割り切れるでしょ。そして4はまた2で割り切れるので2で割ったら2。ということで、これ計算したら2の2乗かける5になるので、結局どこからやったって最終的な答えは同じになるけどね。間違えたらいかんのが素数以外の数で割ったらダメだっていうことや。はい。ということで、まず、18ページの確認問題1番。またさっきみたいに停止ボタンを押してから、始めてください。はい。では、停止ボタンを押してください。どうぞ。はい。できましたでしょうか。はい。では、答え合わせ参ります。1番。1から30までの整数のうち素数をすべて答えなさい。はい、答えは2、3、5、7、11、13、17、19、23、29。はい、それから2の1は2の3乗。2番、2の2乗かける3。3番、2かける3の2乗。4番、2の2乗かける5。5番、3の3乗。6番、2×3×7。7番、2の2乗かける13。8番、3の2乗かける7。9番、3×5 の2乗。10番、3の4乗。11番、2の2乗かける 3×11。12番、2×3×5 の2乗。はい、これでおしまいです。はい。できとった？はい。で、本番のね、本来の塾での授業やったらもう少しまだガンガン進みますが、今回は動画授業なので、あんまり早く進めるとね、もし一回わからなくなると大変なので、今日はここまでにしときます。ただ、次回は何をするのかっていうと、次回はこういうことをするけ。例えば、x プラス3、x プラス5。これ、式の展開しなさいって言われたら、x2 乗プラス 8x プラス15。ね、こういうふうにして展開するんだったけども、次回は、今度はこの逆をするけ。こっちからこっちにするんじゃなくて、こっちからこっちにするけね。これが、初めは慣れるまでは難しい。けど練習次第によってはもうこれすぐできるようになるけ。で、これをできるようになるためには今日やった、この式の展開、これがもうスラスラできんと当然こっちからこっちにすることなんかできないので、しっかり宿題を取り組んでください。いいでしょうか。はい。じゃあ宿題を言っておきます。宿題はまず15ページの四角5番、それからページめくって17ページの5番、はい、それからあとはそうやね、あとは22ページの四角1、あと後ろで出せれるのが、はい、あとは33ページの四角5、よろしいでしょうか。必ずやっといてください。いいね。はい、じゃあ今日はこれで終わります。